はい、どうも皆さんこんにちは、ロちゃんです。今日はですね、洋室の良し悪しについてね、ちょっと僕なりに動画を一本撮ってみようと思います。洋室っていうのはですね、卵から幼虫になって、で幼虫からですね成虫になるとき、クワガタはですね幼虫から一回サナギという段階になるんですよね。形態に変わるんです。でそのサナギに変わるときにですね、サナギになるための部屋を作るんですね。それのことをね、洋室って言います。でこの洋室がですね、うまくできないとうまく羽化できないとかですね、そういうことにつながりますんでね、そのね良し悪しをねちょっと見ていきたいと思います。たまたまですね、今回あんまり洋室を作るのがうまくなかった子が1匹羽化したんで、それとね、羽化がうまくいった個体のね洋室をちょっとね比べてみようと思います。でまずね、こっち羽化がねうまくいった方、これねアンタイオスです。大きさはねそんなに大きくなかったですけどもね。でこの洋室ね、うまーく小判型にねできてるんですね。よく見るとですね、角度もついてるんですね。これはね、あんまりよく見えないんですけどね、まあ、この辺固めてあるのよく見えるんですけどね、小判型で、なおかつこいつのこの角度、これがね15度くらいが一番いいって言われてます。でこういうね、外から見えない、ここだけちょっと窓開いてるんですけどね、外から見えないっていうと一回掘ってみないと分かんないんですけどね、外から見えるパターンで、もう明らかに洋室の作り方、小判型でちょっと頭の方が上にこう傾いてるっていうね、そういう形が見えない洋室をね時々作っちゃう子がいます。でこれアローコクワガタなんですけど、これはね、また成虫も中に入ってるんですけど、これよく見るとね、これ小判型じゃないんですよね。これこっからね、こういう風にこう C の字に作っちゃってるんですよね。こうなっちゃうといまいちね、うまくで、羽化できなくなっちゃうんですね。で、この個体もですね、大きさの割に洋室が、横幅がすごく大きくてですね、掘り出さなきゃって思ってる時に羽化しちゃったんですね。で、もう一匹羽化してたんですけど、それはね、残念ながら、なくなってましたね。はい。ということでね、これ、結構ね、大きさはね、そこそこだったんです。噛まれました。ね、出して、はい、この子もですね、こう不全、ちょっとね羽パカ気味になっちゃったんですけどね、大きさはねまあまあこのくらい、これで使えるか使えないかくらいだったんですけど、暴れないで、もうちょっとしてた、こんなもんです。70-74くらい、ちょっとすっかりかな、もうちょっとでかいかもしれないですけどね、まあ、大体このぐらい。ちょっとね残念ですよね、この大きさで完品だったらよかったんですけどね。はい、ということでね、これがねあんまり良くないパターンの洋室ですよね。うまく小判型に作れてない、角度もついてない。でこれはね、こういう洋室を作っちゃう個体はマットとか菌糸をね緩く詰めた瓶の中でね、こういうのが起きやすいです。で菌糸なんかもね、菌が死んじゃってドロドロになった菌糸だとね、こういう洋室を作る個体がいっぱい見受けられます。ある程度ね詰めた時の圧力が残ってないとうまく洋室が作れないっていう種類がね、特に材の中で成虫になって出てくる種類、ドルクス系なんかはね、そういうことがね多いように感じます。ツヤクワガタとかみたいに、ネブトクワガタみたいに眉玉作るタイプは結構爪圧がね、緩くても結構うまく眉玉を作ったりします。
でですね、そういううまくいかない時はですね、100円均一なんかで売ってるオアシスでね、こうやって人工養殖を作ってその中にね動かしてあげてください。これもアローココアですね。これが3月の前半にさなぎになってるんで、もうそろそろ浮かしてくるかなっていうやつですね。これも、まあ、17g だったんで、まあ、70半ばぐらいで浮かしてくるかなっていうことです。はい、そんな感じですね。まあ、洋室のね、よしあしはね、だいたい大まかにこんな感じ。まあもう明らかにね、水分が多くてべちゃべちゃとかね、そういうのは早めに救出するか、露天掘りですね、これだいぶ掘っちゃってますけど、洋室のね、ちょうど見えるかな、 このくらいだけ穴開けてね、中の水分をちょっと蒸発させてやったりとかね、ちょっとマットを掘ってね、水分を飛ばしてやるとね、うまく浮かしやすいです。だけどね、これも水分飛ばさしちゃいすぎると羽がうまく伸びなかったりね、皮が取れなかったりするんで、その辺もねちょっと気をつけてあげてください。というわけでね、今回はこんな感じで洋室のね良し悪しをねちょっとお話ししました。僕なりのことなんでね、もっとね、違う持論を持ってる方もいると思いますけど、あくまでもね僕なりの解釈ということで受け取っていただけたらなって思います。それでは今回はこの辺で動画を終わりたいと思います。次回もよろしくお願いします。